トレセン学園クレイジーローテ四天王に対するみんなの反応。上位互換がないってことでこの3頭までは決まったけど、あと1頭が決まらない。候補はナリタブライアン、ヘリオス、ギムレット。うららは？うららちゃんは別だ。マイル CS、JC の1週間ローテのオグリもクレイジーだよね。クレイジーというか一線超えてるというか、ヘリオスがここに並べるかっていうと微妙なんだ。やっぱり行くのは狂ってるな。過密枠は大体行くので足りてる気がする。パーマーって思ったけど、障害転向して一勝してるか、そういえば。週刊名勝怒涛もいいかもしれない。桜花賞、ダービー、宝塚記念でダービー勝ったウォッカとか。ウォッカさんのクラシックは陣営が脳を焼かれて出し詰めなのやばいですよね。ユニちゃんもダービー取ってから宝塚記念出てくれたんだよね。よく壊れなかったと思います。秋コバ、春コバ、秋コバをこなしてるのは十分過酷かもしれない。特に春。過密じゃなくていいならそれこそメイン勝ってるのにトライアル全部出て勝ったラモーヌとか。ラモーヌは理由がなんか好き。ダービー走ってキングジョージ行ってその後何事もなく菊花賞ルート走ったシャカールもクレイジー候補かも。シャカはめっちゃくちゃイカれてるぞ。昔中2週で G1 出た馬がいたが馬娘にはなってないな。今の競走馬はだいぶ保護されているな。調教の進歩もあったりで実戦で育てたり調整からトレセンや外球で育てて調整するに移行した感じある。3歳ルドルフはもう再現できないな。ヘリオスは引退間際もスプリンターズ有馬とか元気にやってるのなかなかな感じある。千代ちゃんも安田、宝塚ローテやってる。デジタンは芝と砂で反復横飛びしてるのが本当に狂ってて好き。こんだけ芝とダート反復横飛びした馬は本当に後先誰もいない気がする。短距離から長距離まで走ったキングは？なんだったらダート G1 も走ってるからな。過密ローテ、芝ダート反復ローテ、障害復帰ローテ、残りは距離と海外反復ローテ？アグネスデジタルってやつがいてだな。こうやって見るとやべえな。デジタン、芝ダートのみじゃなく国内海外行きまくり走りまくり。年間で短距離と長距離反復横飛びしたり、国内と国外反復横飛びしてる馬。まあ行くののローテと比較してオグリローテのクレイジーさが薄れるのはそう。地方競馬は別の競技だから。最近だと馬はクソローテしなくなったけど、海外遠征が多くなったから騎手は国内と国外を反復横飛びするクソローテをするようになったよね。流星みたいに今は騎手が過酷ローテする時代。タフという言葉はアグネスデジタルとイクノビクタスとメジロパーマーのためにある。トレーナーの無茶なローテで馬娘が故障したんだ。って糾弾されてる中でもっと過酷なローテで見せつけてやろうとなるギムレット狂ってて好き。パーマーは障害飛ぶの下手くそだから芝に戻ったけど、そこからグランプリ連覇して春天逃げてレコードタイム出したやべえやつ。イフで普通に飛べてそのまま障害ならどこまでやれたのか。元祖状みたいになっていた可能性？お重に並ぶには強いだけではなく、何年も心身ともにトップクラスを維持する必要がある。何気にサムソンビッグもやばい、逆に間が空いている時期に何があったのか気になるくらい。ウォッカの同期に浅草キングスっていうのがいてだな。3歳秋のルドルフはやばい定期、中一周で G1 連投すんな。デジタルみたいに行ったり来たりする大馬さんは現れるかもしれない。南部杯、秋天、香港カップ、フェブラリー S をこなして全部勝つ馬はもう未来永劫出てこないでしょ。出すだけならともかくちゃんと結果残してるオグリとかデジタンはやっぱどこかおかしいよ。オグリの場合連投部分だけじゃなくその前後のもね。実装されたらどう料理するのか気になるのはデルタブルース。なんだよ有馬記念と東京大賞典の連投って。2、3年目の富士奇跡もやばいぞ。別に連投は禁止ではないから昔の大馬さんほど異常な連投があるね。最近はいろいろとあるからグランドスラムや小馬三冠挑戦もほぼいない状態。ヘリオスの新馬戦3回失走は当時としては何も珍しくないのでは？ヘリオスならやっぱりスプリンターズ、有馬の連投で引退でしょ。金色予定とか？目が出ないやつが無茶ローテやるのはたまにあるんで。
足弱い上に調整ピーキーなグラスとかもっと大事に使ってあげて。ってなるがスペちゃんもキングも当たり前みたいに秋4戦とかしてる。あの辺の年代の名馬たちはみんな叩きで結構走らされてるからそれがスタンダードなのよね。過保護ローテっていう声もあるけど全体のレベルが上がりすぎて1戦の負担も比べ物にならなくなったとも聞いた。高速馬場化もあるしな。2003年5月6月の過密がやばかったダンツフレーム。まあそこ以外はほどほどだったんだけど。こういう話してるとやっぱりバトラー姉さんが早く来てほしくなるなぁ。オペラを思い今思い出すととんでもなく頑丈というかよく走り切ったよな。現在だったらあんなローテしないだろうな。スペも怒涛も似たようなもんだし別にあの時代はあんなもん。いろんな事情から年間無敗のグランドスラムなんか二度と現れんだろうな。当時は全く疑問持たず普通だと思って見てたよ。今は馬場高速化とか騎手や調教等々が当時とは違うと思ってる。イクイノックス守護馬入りさせたけど走ってたら過酷ローテに入れたかもしれない。シービスケット2歳に35回も走らされました。キンチェム1日2回レースしたし、2週間ぶっ続けでレースしました。ローテもそうだけど輸送技術が発達してない時代にヨーロッパ各国に遠征してことごとく蹂躙してるのがやばい。岸明けぼのの夏は下級条件だけどまあまあ過密。成績考えたらパーマーは十分化け物よな。でも期待されなくて勝ったレース後陣営いなかったとか、目白のレベルどんだけだよってなる。同期がマックトライアンだからね。目白の最高傑作と言われる2頭相手だとどうしてもそういう評価になる。どのゲームでも再現不可能なデルタブルース、有馬記念、中5日、東京大賞典。そもそも芝と砂じゃねえかとんでもねえな。マックちゃんも仕上がりが遅かったから菊花賞の出走ラインに間に合わせるために使いまくったってさ。90年有馬記念にマックが出てたら、はよく言われるが、そんなオグリキャップみたいなローテで果たして勝負になっただろうか。確かスイープも調教できずにやってたと思う。でアタックも最後はエリジュ、ジャパンカップだったよな。そんでもジャパンカップ上がり最速叩き出してたけど。夏の3歳未勝利戦とかになると一流の望みをかけて連投してる馬とかおるで。ステイゴールドは出走レース数は多いけど極端な過密ローテはない感じなんだよな。2歳児の添え除いて怪我の一つもせんかった方がおかしい。ウォッカは桜花賞までのローテもあたおかなんよ。新馬戦から宝塚記念まで月1出走なんて、現代の G1 馬ではありえないどころか当時でもあたおかローテ。親父とウォッカが笑顔の二人三脚でこちらに向かってる件について。馬娘の解説動画も上げてるので、他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。